も五光が差してるかしこです。だいぶ秋も深まってきましたね。でも東京の紅葉はまだ見頃ではなさそうです。そんな中、毎度おなじみを埋め奥多摩方面に向かっています。今回は秋のデイキャンプ会。秋といえば焚き火ということで、焚き火をするだけのデイキャンプです。夏のキャンプに比べて人も少なくのんびりできるので、だいたいこの時期キャンプ場に行きます。ここら辺はもう何度も走ってますね。以前ご紹介した御嶽汁に入っている酒粕の小沢酒造さん。老舗そば屋の玉川屋さん。おいしいこんにゃくののしこん本舗さん。ここら辺もだいぶ紹介してきましたね。今回行くキャンプ場もここから少し行ったところにあります。何度も行ったことのあるキャンプ場ですが、このご時世で予約制になってました。天気が良いからぶらっと行く感じではなくなってしまった。予約制は天気が読めないから難しいんですけどね。このカーブを曲がった先に見える橋が目印です。橋を渡ってすぐに入り口があります。ここです。到着です。受付を済ませ河原に向かいます。多摩川が流れています。今回の主役はこいつ、焚き火台。久しぶりすぎて組み立て方忘れた。これは開く罠。土台の足も開く罠。この中に入れる。入れない罠。あ、そうか。お互い逆向きに重ねるんだった。こうだ。これで完成。
業も無心でできるので好きです。細い小枝を集めてきて、細い薪を稲地に組んで、火をつけていきます。小枝が湿っていてなかなか火がつかない。気がつき始めたけど、うちは持ってくるの忘れがち。新聞紙で仰ぐよ。来ました。着火完了。さて、じっくり育てていきますか。こうなったらもう安心です。コーヒーでも入れてのんびりしますか。今回のバーナーはいつもの外ではなく、ユニフレームの US700。もう廃盤になっちゃったみたいですね。たまには使ってあげないと。コーヒー豆は朝家でひいてきました。コーヒーと焚き火、いいですね。散策でもしますか。
焚き火もそろそろ終わりなので焼き芋の準備でもしますか。紅はるか。まずはきれいに水洗い。ここのキャンプ場は水場がいっぱいあって助かります。洗ったさつまいもに塩をもみ込みます。こうすることで甘みが増すようです。そうしたら新聞紙でくるみます。新聞紙でくるんだら水に濡らします。せっかくだから川で濡らしていきます。で、アルミホイルで包んだら準備完了。あとはおきりで焼いていきます。どうかな？おいしそう。あっちあっち。真ん中がちょっと硬いけど十分おいしい。焼き芋久しぶりに食べたけどおいしいですね。久しぶりの焚き火楽しかった。焼き芋は初めてやったけどもう少し焼いた方がいいみたい。秋を満喫できた一日でした。まだまだ秋を満喫しますよ。紅葉もこれからだろうし、もう一回こっち方面に紅葉を見に来ないと。ではでは今回はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。